partly cloudy, strong breeze from the northwest. Most those. Flight time today is going to be 1 hour 30 minutes. Flight, we can ask you just 5 minutes per full and complete attention for the safety demonstration. E signore e signori, ancora una volta benvenuti a bordo di questo volo Ryanair, destinazione Malta. La durata del volo sarà di circa 1 ora e 30 minuti. Il comandante è ready, assistito dal primo ufficiale Richard. Io sono Martina, la vostra responsabile di cabina, ed insieme ad Ana. A tutta la crew oggi vi ringraziamo per averci scelto e speriamo di vedervi presto in uno dei nostri prossimi voli. Grazie e buona giornata. はい、それではライアンエアでマルタ国際空港に無事到着しました。ここからはですね、バスで移動になります。マルタ島はね、電車とかは特にないので、公共交通機関は基本バスになります。でまず最初の目的地がブルーグロットと呼ばれる場所になります。ブルーグロットはマルタ島の南側に位置していて、結構ね景色が綺麗ということで行ってみました。このように周りはね崖になってて、海が広がっている景色です。その中にひときわ目立つこの特徴的なアーチ状の場所が有名なブルーグロットになります。ブルーグロット本当にブルーじゃん。見てこっち、あっちも。いや水が綺麗。今日はちょっと荒れてるけど、でもいいわ、気持ちいいわ。この日はね風が本当に強くて波が高かったです。なので乗ることはできなかったんですけど、普段なら遊覧船が出ていて、先ほどのねアーチの下をくぐって洞窟みたいになってるところを見ることもできるそうです。お昼ということでね、近くのバーみたいなところに来ました。とりあえずまずはビールをいただきます。どうも。お、飲みやすい。今回頼んだこちらのチスクビールなんですけど、結構おすすめです。普通にねビールもあるんですけど、こんな感じでストロベリーとかレモンとかジンジャー&ライムかなっていうものがありました。でもう一つおすすめのドリンクがありまして、こちらのキニエという、こちらジュースになります。で味はビターなねオレンジのサイダーっていう感じで、甘さ控えめでねすっきりと飲みやすかったです。ぜひこのね2つマルタ行ったら飲んでみてください。これね。はい、それではねビールも飲んでいい感じに過ごしたところで、次はバスに乗ってバレッタの中心地にやってきました。ここはマルタのね首都になっていて、さらに最大の観光地になっています。でマルタの街並みはねこんな感じで、なんか白っぽいというか砂岩っぽい建物がね建っていて、またねイタリアとちょっと違う雰囲気を感じられます。どこかアフリカというかそっちのね雰囲気もねあるんじゃないかなって思いました。
でこちらのアッパーバラッカガーデンというところにやってきました。綺麗な。ここはバレッタ中心地に位置していて、こんな感じでね海を見渡せる高台にあります。で下にはずらーっと大砲が並んでて、1日にね確か12時と16時の2回空砲が鳴るイベントがあるそうです。で中はね噴水がある公園になっていて、ここで休憩したりねゆったりするのもいいと思います。これからフェリーに乗って宿のある方に向かいたいと思います。こちらはバレッタとその向かい側にある地域スリーマを結ぶフェリーになっています。乗ってみるとねもう10分もないぐらいで着いちゃうんですけど、やっぱねフェリー乗って風に吹かれながら移動するの楽しいです。今回泊まる宿がこちらのトゥーピローズ。お部屋はねこんな感じで綺麗でとても良かったです。でさらにねベランダがついてるところでこんな感じでゆったりできました。頑張ってカメラを置こうとしてるんですけど、2日目の朝もねこんな感じで天気が良かったので、ちょっとベランダに出てゆったりしていました。今泊まってる宿のねこっち側がスリーマってとこで、奥に見えるこっちが旧市街のバレッタです。今日もね天気なので一日こっちの方をゆっくり見たいと思います。今回泊まっているこちらのスリーマの方はですね、バレッタと比べるとなんか商業施設がいっぱいあるイメージでした。スターバックスとかバーガーキングみたいなお店と、あと H&M とかね、あとスーパーとかもこっちにいっぱいありました。宿泊するのはやっぱりバレッタはね高いので、こちらのスリーマの方に宿泊してフェリーで移動するっていうのが一番いいかなって思います。お昼はこちらのフードマーケットに来ました。でベトナム料理屋さんによりまして、こちらのフォーとベトナムコーヒーを頼みました。マルタ料理じゃないんですけどね、めちゃめちゃ美味しかったです。でっけー。